おーやだなんでレシーブの格好してるなんで動かさないその格好ちゃんと活かせてて。あやだあ、いや。お地蔵さんみたいになって。レシーブのあそこ狙うゲームはごめん。ごめん。タイトスタヌキにレシーブさせるゲームみたいな。関係ねえじゃねえか